6匹、6匹。海、海。馬、池。鳴きま、引き、馬。傘、池。傘、引き、馬。動物園には猿がいます。2は猿。2は動物園。木は、とても、かわいいです。馬は重いです。重い。赤ちゃんの牛は牛乳を飲みます。馬は動物です。動物です。です。動物。昨日。牛は生まれ。牛が生まれました。猿は木に登っています。います。鳩、鳩。じゃ、ない、よ、よ。これは鳩ですか？鳩ですか？鳩。猿は、木に、登って、います。私たちは動物園で狐を見ました。動物園、狐に、狐、動物園。鳩は馬に乗りました。牛の赤ちゃんは牛乳を飲みます。の、牛。動物、園には、牛が、い、ません。私たち
は、円。で、狐。を、み、ました。聞きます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 。始まります。始まります。聞きます。聞きません。授業。辞書。聞きません。教科書。教科書。聞きます。始まります。辞書。宿題。聞きました。聞きました。聞きました。聞きます。辞書。漢字。行。辞書。辞書。辞書。この言葉の意味を教えてください。くださいを。教えて。教えて。意味。の。この。言葉。あなたの名前を名前を教えてください。この漢字の意味を教えてください。くださいを。教えて。教えて。を。教えて。意味。の。漢字。この。漢字。難しい。漢字。は。辞書。を。引いて。ください。辞書を引きます。辞書を引きます。辞書。その。言葉。は。すぐ。に。辞書。で、引き。ました。辞書を引いてください。辞書を。引いて。
私は、あなたに、英語を教えてほしいです。テストでは辞書を聞いてはいけません。